は新東京のね、取引店活動を全国展開されております。で、二宮さんといえばね、水素エネルギーだと思うんですけれども、本当にね、いつも分かりやすいご説明で、ニノちゃんとかニノさんとかっていう愛称で、老若男女からね、もう皆さんから好かれる方です。で、今日もね、ぜひちょっとね、楽しみにしていただけたらなと思いますので、ではマイクの方を渡させていただきまして、バトンタッチさせていただきたいと思います。二宮さん、よろしくお願いいたします。皆さん、こんにちは。こんにちは。関東で取り引き店の活動をします、二宮九条と申します。みんなからは、ニノ君とか、ニノちゃんとか、ニノさんとかと呼ばれてますので、気楽に、声かけてください。で、早速ですけども、貴重なお時間をいただいているので、何か一つの役に立つことをお伝えできればということと、あとは、ご自宅の方に帰ってから、これだけはちょっと行動してみたいなという、やっぱり行動命なので、その行動に役立つフレーズなんかも伝えられたらいいかなと思います。じゃあ早速ですね、今回これですね、東京都の水素のパビリオンみたいなのがありまして、ね、そこでもらっていたチラシなんですけども、でですね、今皆様の中ではダブルワークで関わっている人もいると思いますし、パートとかアルバイト感覚の人もいると思いますしね、でまたは事業、副業、いろんな人の性格関わっていると思うんですけども、いろんな人がいるなっていうところで今日はお話しするんですけども、結果的にはよかったなという気持ちになってもらえるような話も思いが伝わるかなと思います。早速、まずこれですね。都民の皆さん、水素エネルギーご存知でしょうか。今言いました。もう行きますよ。都民の皆さん、水素エネルギーご存知でしょうか。ご存知ですか。ね、ということですね。水素エネルギーご存知でしょうかというのが、今日のテーマです。で、2020年は東京オリンピックですね、それに向けてですね、全世界に日本が、日本がですね、東京オリンピックで水素というののエネルギーはこうなんですよっていうのを発信するのが今後の流れです。そこも腑に落としていただきたいと思います。で、次は全国で初となる水素エネルギーについて学べる施設、東京水素ミルが江東区にオープンしました。ここに行ったんですよ、この間。東京水素ミルは、東京都が進める水素社会の実現に向けて、水素エネルギーについて楽しく体験をしながら、こういう時代の流れになっていたということですね。開設されました。東京を2020年大会のレガシーとして掲げております水素社会を実現するためには、実際にエネルギーを利用する都民、事業者の皆様が身近に感じていただくことが重要でございます。施設の中では水素で電気を作る仕組みなどを体験できるほか、最新の技術や製品も展示される。だから水素が怪しいというのはないんですよね。水素が身近になるのがこれからなんですよ。今更水素水とかって言われた時にへこむんではなくて、知らないの、水素エネルギーだけどねというふうに切り返してあげてください。今、環境に優しいあるエネルギーが注目を集めているのを知っているかな。それが水素。ここで源次郎先生と朝比奈彩さん、僕水素がみんなに未来のエネルギー、水素の魅力を紹介するぞ。こんな大きいですね。ね、未来のエネルギーですよね。これから身近になるのが水素エネルギーなんですよ。じゃあこれは知ってますか？水素コンサート。で行われるコンサート。この燃料電池車が水素を使って発電し、ステージの楽器に電気を送っているんです。杉蔵さんって言ってね、XJAPAN とかルナシーのギタリストですね。走る自動車。この人はもともとスピリチュアリストで、結構地球環境とか脱原原発とかね、やってた方ですね。電源を使って。だからその自分のライフワークの歌、音楽を通して、この水素エネルギーで地球環境ということとか、何かメッセージを発信する上で、水素を使ったコンサートを開いたんです。で、こういう人たちは水素なんて興味ないよね、きっとね。団体意識がそういうのに変わるんじゃないですかね。ね、こういう風になるわけですよ。ね、
水素の恩恵を受けてやってるよと、うん、でこれから水素のエネルギーでどんどんコンサートをやっていくっていう、一応世界初ですよ。これがメッセージですよね。だこの人はこの人なりの使命感、ミッションを持ってやってるんだと思うんですよ。じゃあさて皆様は何を持って発信をするのかっていうところが、これ思いですよね。須田さんがおっしゃるように、この思いを語るだけじゃなくて、水素に思いを乗せて発信するのが僕らの役目じゃないですかね。で、これ水素表現、これステージ表現とエネルギー文化において第一歩という、こういうメッセージを出してるわけですよ。で、この女の子なんかはね、楽器とかで水素が役に立つのが驚きだったって言うんですよ。それはそうですよね。初めてじゃないですか、だから水素コンサートっていうのを発信したのは。だから皆様が、まあ、今後発信していきたいのは、そういった部分の気持ちでやっていただくと、さらに伝わると思います。これ知らなかったです。カウント飛ぶってないで、ちゃんと勉強しなさい。この仕事、何でも知ってないとできないんだから。それでは中継です、田中さん。はい、こちら水素ステーションです。水素で走る燃料電池車のために、エネオスは水素ステーションの設置を全国約40カ所ですでに進めています。そんなに作ってるんだ。あれ、知らなかったんですか。知ってたわよ。あの子も、あの子なら、エネオスも、エネオスよ。水素もエネルギーを素敵に、エネオス。ね、知らなかったんですかってやつですね。だから、水素エネルギー知ってますかって言ってですね、って言わせてあげたいわけです。で、これで見ていただくとね、まあ、消費者っていうのは、今いるかいらないか感覚ですね。で、商売人っていうのは、今売れるかどうかですよね。で、僕らが提案しているのはですね、今後必要とされるかどうかじゃないですか。だから、見てる視点が違うんですよね。今後必要かどうか。だから水素エネルギーで、まあ、美容と健康、綺麗と元気に対して、必要かどうかを提案するのが僕らの役目ですよね。で、これ、僕、2億なんですよね。だから、未常識じゃないですか。この仕掛ける側っていうところでいくとですね、今がちょうど物事の変わり目なんですよ。来年から水素自動車が出荷されるんですよ。今までこの2年間は予約だったんですよ。で、来年18年からトヨタは出荷しますね、未来っていう。